まずいまずい。意外なところで時間食っちゃった。いないな。教室にカバンもないってことはやっぱり帰っちゃったか。仕方ない。みんなのところに戻るか。あ、ルナ。まこちゃん、今日の放課後特訓あるの聞いてる？
まったく、君たちは戦士の使命というものをどう捉えているんだ。それすら伝えていないのか。だってさ、ほら、ほら、気のせいってことは。いいな子。実はね、昨日の晩、ルナとアルテミスが怪しいエナジーを感じたらしいのよ。それだけじゃないわ。そのエナジーを発している影も見たわ。しかも3人も。ヨーマによく似たエナジーだった。いや、ヨーマそのものと言った方がいいかもしれない。ヨーマ？でしょでしょ。とにかく気のせいにしても用心するに越したことはない。みんな少したるんでるようだから、今日はビシビシ行くぞ。いいな。はーい。まず動きが遅いぞ。いいな、君もだ。王子はアルテミスまだ荒れてるわ。悪いことはできないわね。疲れた。無駄口を叩くな。何を考えてるんだ。戦士たる者が戦いの訓練をサボるなんて、そんなことでいいと思ってるのか。資格が足りないにも程がある。でもこうしてみるとみんなブランクがあったにもかかわらず前よりいい動きをしてるわ。も人気らしくなってるってことじゃない？シュークリームサンダー。何よ、どうしたの？すごい、前とは違う。より強力になった電撃が電磁波としてこの一帯の重力にまで影響を与えているんだわ。日頃あちこちの道場行って稽古つけてる成果かな。お見事、セーラージュピター。いよいよ隠された力の全てが解放されつつあるみたいだな。隠された力？そう、君たちの今の技。シャボンスプレーフリージング、ファイヤーソウルバード、シュープリームサンダードラゴン、クレッセントビームシャワーは君たちの力の一端であって全てではない。それぞれもっと強力な最強の技を秘めている。戦士としての自覚と経験、そして修練を積んでこそ初めてその力を引き出すことができるんだ。戦いの経験、
の問題ってことかしらね。何それ、どういうことよ。セーラームーンはまだまだ選手としての自覚が足りないってことじゃないの？ちょっとルナ、何よそれ。私だってちゃんと選手してるじゃない。だいたいね、ルナはいつも私に厳しすぎるのよ。ねえ、ちょっと聞いてんのルよし、今日の訓練はここまでにしよう。ナ。やったーそういうところが自覚が足りないっていうのよ。それじゃね、海野。また明日。あれ、アミちゃんずいぶん早いね。まこちゃん、うさぎちゃんは一緒じゃないの？重大発表があるから放課後氷川神社に集合って今朝連絡もらっただけだよ。それじゃあまこちゃんの理由はわからないのね。何？まこちゃんどうしたの？いや、ちょっと。実はね、昨日からなんか胸がドキドキして。こう、なんていうかな、何かが起こりそうな予感がするんだ。
そうだな。例えば素敵な人と出会ったりとか。素敵な人に声かけられたりとか。素敵な人と恋に落ちたりとか。でもそれって別に恋愛絡みとは限らないでしょ。ひょっとしたらルナたちの言う新たな敵を前に気分が高揚しているだけとかね。そんなのって。アミちゃんの意地悪。信じられないわ。ネフライトは死んだのよ。ウサギだって見たでしょ。もしかしたら偽物ってこともあり得るわ。死んだ人間が存在するっていうのもおかしな話だし。ちょっと待ってよ。なんでそうなるのよ。ネフライトは命がけで敵から逃げてきたのよ。金髄賞を狙ってる奴がいるって私に教えるために。それにもし偽物だとしてもナルちゃんの目まではごまかせないはずよ。まこちゃんとみなこちゃんはどう思う？私はそのネフライトってのと会ったことないからどんなやつかわからないし。そもそもその人が逃げ出してきた新しい敵って何者なの？
わかんないけど、銀髄賞を狙ってて。クイーンベリルはダークキングダムを復活させようとしてて、ネフライトは必死でピンチなのよ。つまり、新たに銀髄賞を狙う者がいて、ダークキングダムのクイーンベリルと四天王を蘇らせ、自らの配下に置いた。今のところ、そいつの正体は不明。銀髄賞を使って何をしようとしているのかも不明。ウサギちゃんがセーラームーンであることを知っているネフライトは、いち早く知らせようと命がけで組織を抜け出してきた。なるちゃんの一件もあるし、ネフライトはもう十分に改心したんじゃないかと言いたいんでさ、ウサギちゃんは。そうなのよ。すごいな、アルナ。よくわかったね。まあ、付き合いが長いからね。とにかく話ができすぎているわ。信用できない。レイちゃん、どっちにしてもその人は今ナルちゃんのところにいるんでしょ。敵が連れ戻しに来るかもしれないし、万一に備えて見張りが必要ね。ウサギちゃん、まったく単純なんだから。でもそこがウサギちゃんのいいところだと思うわ。そうね、私もウサギちゃんみたいに素直に信じてみたい。ところで、そのネフライトってどんな人だったの？ネフライトはダークキングダムの四天王の一人。星の動きから一人の人間の一生で一番エナジーが高まる時を読んで、効率よくエナジーを集めようとしていたの。でもナルちゃんとの出会いが彼を変えたわ。ナルちゃんの一途な思いに応えるように、彼は人間として人を愛する心を知った。そして最後はナルちゃんを助けるために命を落としたのよ。かわいそう。人間としての心に目覚めるのがあまりにも遅すぎたのね。ウサギちゃんの気持ちわかるような気がする。ルナとアルテミスの言ってた怪しい影もこれと何か関係があるのかしら。でもとにかく何かが起こりつつあるということだけは確実に言えると思う。みんなちょっとしたことでも気をつけて。ウサギはあれでいいのよ。頭から信じきって。だってあの子は私たちとは。ごめん、なんでもない。私戻らなきゃ。おじいちゃんに怒られちゃう。ウサギちゃんの言う通り、
ネフライトとかいうのが生き返ったってことは。誠先輩、昨日は危ないところを助けてくださってとってもサンクスでした。清美、もう超感激しちゃいました。だって誠先輩ったらとってもかっこいいんですもの。今日の放課後、網代公園一番奥のベンチで待ってます。
必ず来てくださいね。from 清美。こうなるんだよ。確かここだって書いてあったよな。切り出したらいいんだろう。でもちょうどいい機会だし、この際ちゃんと断っとかなきゃ。人たちの正体は誰なんでしょうね。清美ちゃんは誰だと思う？私ですか？
守るために遠い銀河の果てのセーラー星からやってきたんじゃないでしょうか。きっとそうですよ。